汁がいい。この色気違い。私が気づいていなかったとでも思ってるの？知ってた？当然じゃないの。お互いに承知の上で仮装舞踏会の誘いに応じたつもりだったのに。なぜ、なぜ分かったんだ。そんなことまで言わせるの。できすぎてると思わなかったかい、この仮面。ええ、感心したわ、そりゃ。だから私も素顔の上に何枚張りもの顔を作ってたじゃないの。じゃあ承知の上で。当然じゃないの。私あなたを買いかぶってたのね。恥じりながら感謝したりして。仮面はあなたの繊細な心遣いだと思ったりして。愛というもの、お互いに仮面の剥がし子をすることで、だから常々仮面をかぶる努力をしなきゃならないと思い込んだりして。最初の動機を作ったのはやはり君だったんだから。嘘よ。自分で自分を拒んでただけじゃないの。ねえ、待ってくれ。じゃあもう一度やり直してみたら。ダメよ。つい昨日のことだったんじゃない。女の化粧だって、化粧だってことを消して隠したりなんかしないって話し合ったのは。素顔の真似をした顔になって一度だってダメよ。しかし悲鳴を上げるところやっとこらえてんのよ。